どうも、こんにちは、のぶです。今日は、久しぶりに、キャラの強さランキングをやっていこうと思います。はい。データに基づく強さランキングをやっていこうと思います。では、早速やっていきます。まず、勝率で見てみます。まず、勝率は、まず、鏡です。鏡が今一番強く、58.1%になってます。鏡はね、めちゃくちゃ速い、ポストアップからのダンクが持ち味だと思うんですけど、それを使いこなしたらね、なかなか止めることができません。もう、決め打ちするしかないですよ。あ、次来るなとか。まあ、簡単に言うと、じゃんけんみたいな感じで。まあ、自分の場合、瞬発力遅すぎて、じゃんけんでも止めれないんですけど、鏡はとにかく、もう、はい、強いです。はい。で、次、夏希は、夏希といえば、ふんふんディフェンスですね。ふんふんディフェンスで、もう、とにかくね、もう、ブロックの範囲が強すぎ、多すぎて、広すぎて、相当ブロックランキングで1位なんですけど、もちろんのこと。はい。ところで、ブロックがめちゃくちゃ強い、夏希が2位です。で、次に豪輝もブロック強いんですよね。まあ、鏡のダンクで、鏡のダンクとか、まあ、ダンクとかレイアップって、軸が合ってないとブロックできないらしいんですけど、豪輝の場合は、それがなんか自動でできるらしく、タイミングさえ合えば、相当簡単にブロックできるらしいです。はい。あと、リバウンドとか、ポストアップとかも強いです、豪輝は。次に緑魔で、緑魔はもう卑怯ですよね、最後のバースト。ほぼ95%ぐらいの確率入るんで。まあ、緑魔が敵にいると、マイナス3点から始めなきゃいけないっていう、ちょっとね、そういう罰ゲームみたいな感じになるんですけど。とにかく緑魔はバーストめちゃくちゃ強いし、あと、クイックショットとか、シュートと見せかけて、ドリブルしてシュートとか、いろいろSG に欲しいスキルがいっぱい持ってるんで、まあ最強 SG ですね。で、次に緑魔ですね。緑魔は結構上がってきてますね。緑魔は、まあ、ダブルクラッチとか、あとミドル関連も打てますし、相当鏡とかと違って、プレイの幅が広いです。で、次、アキラなんですけど、アキラはめちゃくちゃレイアップが強いんですよね。あんなもん止めれませんよね、普通の人。俺はちょっと最強キャラですね。最強キャラですね。っていうか、もしアキラが復刻したらちょっと買おうかどうか迷ってるぐらいにアキラ欲しいですけど、でも一番金かかるキャラなんですよ。とにかくアキラは最強レイアップと、それプラス、レイアップやっとタイミングあったと思ったらダブルクラッチとか食べて、2択迫られるし、あとミドルとかスリーも打ってますし、オフェンス最強キャラと言ってもいいですね、アキラ。次、アカシーは最初弱かったんですけど、なんかね、情報修正されて、めちゃくちゃ強くなりますよ。もう、パスすることもできるし、自分で点取りに行くこともできる。お菓子がこの辺にいます。次、紫バラ。これ、奇跡の世代の中では一番弱いのか。紫バラも、ちょっと詳しくないんですけど、リバーがめちゃくちゃ強いのか。リバーとか、あと、スリーポイントに、フォロー行くときに、めちゃくちゃダッシュして、外のシュート止めに行けれるんですよ。その辺が強いんじゃないですか。あと、クイックダンクとかあります。次、シャークは何でしたっけ？ポストアップからの多彩な攻めができますよ。あと、ナツキが対戦相手だと、ナツキっていうか、パワーフォワードが対戦相手だと、能力上がるんですよ。だから、ナツキキラーって言われてます。次、キーンは、リバーが強いのかな？リバーとか、まあ、自分持ってるんですけど、リバとかボックスアウトがめちゃくちゃ強いんですよ。あと、相手にリバウンド取られても、バースト溜まってれば自動的に奪い返すことができるんですよ。ルーズボールにすることができます。はい。次は、ミナトはショーンの上位互換ですかね。ショーンとかバングとかの上位互換で、すごいスリーポイントは結構な確率で決めれます。はい。次、クロコテツヤは無料でもらいました。これ無料でもらって、無課金を貫きたい人は、黒子を鍛えるべきです。はい。あ、キセがいたか。で、黒子を鍛えるべきですね。バーストがめちゃくちゃ入るんですよ。バーストとかスチールとかも強いし、無課金とは思えない高性能の剣。次にキセが奇跡の世代で最後ですね。キセは当初結構見かけたんですけど、最近見ませんね。なんすかね、ダブルクラッチとかレイアップとか強くて、あといろんなバーストが使えるって面白いキャラです。次、レイキは、ですかね。野良で唯一できるポイントカード。
自分でも攻めてる感じのポイントガードです。別に KE には、クイックフェイドとか横にずれというフェイドとかできるやつですよ。ペイニーも使ってる人かなり多いですよ。SG でかなり多くないですか ?2 番目規制、あ、じゃなくて、緑馬より多いくらいです。相当人気で、人気な SG です。はい。次、アイリーンは、ちょっとプレイヤースキル問われるキャラですよね。プレイヤースキル自信ある人はぜひアイリーン。で、次、ヒジョンは、天使のアシストって言って、その天使の、ピジョンが出した天使のアシストを、キャッチすると、妨害無視でシュート打てるらしいです。はい。ちょっとよく説明には載ってないんだけど、そうらしいですね。あと、ルーズボールの回収がめちゃくちゃ強いですね。パイナップルここで出るんですか ?0.1% ですけどね、使用率。誰が使ってるんでしょうかね。相当50%超えてますよ。パイナップルはちょっとよくわかりませんね。バースト使うと味方選手が速くなった。あと一応パイナップルも霊気と一緒で自分で攻めれる感じのサドンステップシュートとかできますし、そんな感じですね。次、ホムラはちょっと守る側二人で守らなきゃいけない。どれだけこっち側が筋力上げまくって密着しても後ろに下がれるんで、ホムラの場合。なので密着を剥がせて、横に移動してシュートすることになります。はい。まあ、非公式ミチって言われてます。で、次、ラニスターは、スカイフックですね。スカイフックができます。SF 並みに、スリーポイントの内側から、スカイフックで止めにくいシュートができるんで、それが特徴ですね。で、次、ジェイクは、リバウンド2連続で負けないっていう特性と、あと、シュート打ったらダッシュでゴール下まで走れるっていう特性があります。次、バーバラは、あれですね。ビカキンキャラの中では、一番好きなキャラ、おすすめなキャラだと思ってるんですけど、とにかく、めちゃくちゃ簡単で強いキャラなんですよね。ただ、ダンクがめちゃくちゃ強くて、相当な上級者でないと止めれません。で、メイソンはね、少ないセンターの中で、一番これ使用率が多いんですけど、フラワーボール1個で取れるんで、ああ、ジェーンとかルシオのさらに上のセンターとかに使う。次、ソヨンは、まあ、多彩ななんか、攻めができて、ダブルクラッチとかもできるんで、ピカキンキャラの周りに。ピカキンキャラでダブルクラッチできる唯一のキャラなんで、まあ、楽しくやりたい人はソヨンでいいんじゃないですか。ただ、ちょっと、外れるんですよね。せっかくシュート打っても。結構シュート外れるんで、その辺がちょっと、あれです。次、ザプレイヤーなんですけど、ザプレイヤーはね、気持ちよくダンクしたい人はおすすめです。はい。ダブルクラッチダンク。次、ベティはスティールがめちゃくちゃ強いです。はい。1試合で2回ぐらいめちゃくちゃ強いスティールが、ディフェンス特化型 PG です。で、翔平これね、最初期待してたんですけど、最初50%超えてたんですけど、だんだん下がってきましたね、なぜか。翔平弱いんですかね。なんか、後ろに下がって緑とか、ゴール下でジャンプしてダンクとか、そういう攻めができるんですけど、あんまり人気ないです。ね、ランも結構多彩な攻めができるんですけど、結構シュート外れるっていう。オフェンスにかなり振らなきゃいけないんで、その辺がちょっとよくわかんないんですよ。それ結構外れますよ。多彩な攻めができるんで、面白いキャラではない。ルカは、かっこいいドリブルができるんで、ドリブ、あの、こうテクニック自信ある人はルカ使ってもいい。で、見かけなんですけど、見かけはね、これ、アキラと同じぐらい、金かかるキャラなんですけど、その割には勝率低いです。いいんですかね、これ。とにかくシュートもパスも両方できる、本当に鮮度みたいなキャラです。でも勝率がこんな低いっていうのが、そうなんですか。ダンクがね、結構止められやすいです。止められやすいらしいです。はい。次、キングも完全サポート役です。バーストを、なんか、味方に、あ、あの、自分の、あの、溜まったやつを味方に分け与えられるので、鏡とかと相性いいのかな。鏡とか、どういうのとか、相性いいのか、ちょっとよくわかんないですけど、あれです。トマスもチャンプキャラなんで、あれですけど、トマスもかなりテクニックが必要なんです。テクニックだけじゃなくて、トマスの場合、慣れも必要なんで、
相当独特な動きするんで。はい。相当難しいギャルだと思います。あの、レイカも結構プレイヤースキル問われるんですけど。サドンステップシュートがとにかく入らないですよね。ビオリマとかと違って全然入らないんで、レイカに。シュート成功率がちょっと遅いし、あと柔軟性も低いんで結構固定させられやすい。黒沢なんか、高いんですけど、ちょっとよくわかります。黒沢については。あと、バードは何なんですかね。ほとんど見ないんでちょっとよくわかんないですけど。何なんですかね。ちょっとバードちょっとよくわかんない。ニーナは、ストップジャンプシュートができるんで、ドリブルしてすぐシュートボタンを押せば、相当止められにくいシュートができるんで、まあ、そういう意味ではおすすめです。ショーンはちょっと個人的にちょっと言っちゃ悪いですけど、SG の中で一番おすすめできないっていうか、あまり組みたくないですね。ショーンは何ですかね。ショーンは、とにかく、今、ショーンを使ってる人は、できるだけ違うキャラにした方がいいと思います。ちょっと、シュートが入らないし、ちょっと待って。ゲーンは、バーストが結構リバウンド取れやすくて強いんですけど、それ以外特にないですよね。バーストだけはちょっと強いです。ジェーン使ってる人は、フラワーボール集めて、ルシオ買った方がいいんですか？ルシオじゃない、メイソンか。メイソン買った方がいいんですか？バングは、上手い人はめちゃくちゃ上手いんですけど、ちょっと難しいキャラですよ。弱いし難しいと思うんです。まあ、最初に SG やり出したらバン使うしかないんですけど。次、ハルキはちょっと、低ランク帯の人はちょっと申し訳ないんですけど、低ランク帯では通じますけど、上位ランク帯ではあんまり通じないキャラですよね。まあ、最初のうちはめちゃくちゃ強い風に感じるんですけど、次、フレデリカのチャンプキャラなんですけど、ちょっとオフェンスが攻めれる感じのキャラですけど、ちょっと読まれたらすぐ止められやすいと思うんで、その辺ではちょっとおすすめできないかなと思うんですけど、一応限定キャラなんで、あともう少しです。もう少し、あと、矢吹が、これも結構上手い人使ってる人多いですよね、意外に。結構テクニックに自信ある人は結構使ってるっぽいです。プレイヤースキル問われるキャラですけど、あまりおすすめできませんね。シャオミンも、シャオミンめちゃくちゃ止めにくいんですよね。こっちがいくら、筋力上げても、なかなか止めることができない、なんかそういう特性持ってて、はい。ただ、勝率は 41.6% で相当低いです。次、ルシオなんですけど、あとルシオと橋本なんですけど、両方、最初 PF とか C やりたい人は、このどっちか使うしかないんで、そこはしょうがないんですけど、できるだけ金貨とかダイヤ貯めて上位互換のキャラを買う方がいいと思いますね。この2つのキャラ。すぐ貯まるんで。はい。以上、データに基づくキャラランキングでした。はい。最後までご視聴ありがとうございました。